はい、こんにちは。こんにちは。歴史の小道ということで、サーミスタ、今回使う半導体の歴史の秘話についてお話ししていきたいと思います。サーミスタの発見というのは、マイケル・ファラデーと言われている電磁気学でも、電磁誘導とかで有名な科学者がいる、物理学者であり、化学者である人がいるんですけども、まあその人、この左側の写真の、左下の写真の人ですね。で、特にもしかしたら有名になって皆さんでも読むことができ、読んだことがあるかなと思うものとしては、ろうそくの科学と言われている、まあいろんな演じ実験を、まあたくさんこの本の中に書いてあるんですけども、そういうのが有名で、そういうもので知ってる方がいるかなと思います。で、もう一つは大気海洋温度計測ということで、現在使われているこのサーミスタの、まあ、どういう応用例があるかということもお話ししていきたいと思います。で、まず今回の抵抗の温度依存性の実験に関して、簡単におさらいをしていきたいと思います。で、我々がやる今回の実験というのは、水の中に棒状の温度計を入れて、そこに導線とサーミスタを、まあ、つけ込みます。で、この水を温めながら、まあ、測定をしていきます。で、このサーミスタと金属はどうなっているかというと、こちらの図のように、デジタルマジシメーターと言われているものとつながっていて、で、それを、まあ、サーミスタと導線、をまあ、このスイッチで切り替えながら、まあ、どちらかをそれぞれ、の抵抗値を測定していくという実験を行います。で、この物理実験の課題っていうのは、まあ、非常にやっていることは非常にシンプルなんですけども、半導体の発見と言われているもの意味合いがあるというが歴史的にあったということをこれからご説明したいと思います。で、その一番最初に、まあ、このような実験を考えるっていう意味で、まあ、ヒントになるところがあるんですけども、まあ、そのヒントになっているのは、このマイケル・ファラデーの実験と言われているものです。で、マイケル・ファラデーというのは、この電磁気学と言われているものの、まあ、体系の中で非常に大きな役割を果たした人の一人なんですけども、まあ、彼が書いたエクスペリメンタル・リサーチResearches in Electricity という、まあ、ある種、その週刊法みたいなものを昔書いていたみたいなんですけども、これの中に彼の実験が書いてあります。で、時は1833年で、On Conducting Power Generally という章の中に今回扱うものが書いてあります。で、じゃあ現代で言うとどういうことをやってたか、この実験で何をやってたかっていうと、現代で言うと、まあ、電池と言われているものがあると思うんですけど、この電池の中 の、まあ、電解質と言われているものですね、この電気を通す部分に、まあ、いろんな物質を変えながら、まあ、その起電力というものがどうなってるか、どれくらい出てきたかっていうのを確かめていたっていう実験の記録が残されています。で、皆さんがよく知っているような金属であったり、まあ、絶縁体と言われているものであったりっていうものをたくさんこう、金属の電極で、まあ、白金の電極とかで挟みながら、こう、実験をしてたということが、ここには記載されています。で、まあ、実際に原文を見てみましょう。これ、どういう形になってるかというと、まあ、一個一個段落分けがされていて、まあ非常に、何段落目っていうのを指定していただけると、まあ何が書いてあるかっていうのが分かるかと思います。で、こちらの方は何が書いてあるかっていうと、大雑把に言えば、まあ電気を、電線をまあつないでどういう回路を作ったか、どういう検出系を作ったかということが書かれています。で、まあ、先ほど言ったのは、ガルバノメーターというのは、
検流計ということですけど、検流計を除去して、2つのプラチナの電極、まあ、白金ですね、白金の電極を、まあ、そのワイヤーとつなぎましたというふうな記載がありますので、まあ、いわゆる電池みたいなものを、まあ、想定していた電池を、まあ、電池に、まあ、皆さんなんか電極をつないで何か、まあ、豆電球を、まあ、照らしてみたりすることとかよくあると思うんですけども、まあ、そういうような状況設定っていうのをここでは考えていたということが、まあ、記載されています。で、まあ、これ全部英語ですが、まあ、皆さん本当にこういうものを読もうと思ったときにはこの原文の英語を読んでいただくということになります。で、重要なことは何が書いてあるかというと、400、まあ、特によく書いてあるのは、まあ、ここの部分です。431段落目から少し読みますと、All these effects produced by using the common machine and the volcanic battery agree therefore with each other and with the law laid down in this paper and also with the opinion I have supported in the sources of the researches of identity of electricity derived from different sources。 これは前までの実験のことについてまとめているパートですね。Sources of researches というのは先ほど少し簡単に触れましたが、フォースシリーズというのを、まあ、彼は出していて、まあ、その前まで自分がやった実験と、まあ、整合するかということを考えていたということです。で、432パラメというのが、いわゆるそういうことが書いてあるよということが、まあ、いろんな人によって書かれているんですけども、これを読んでみると、The effect of heat in increasing the conducting powerof many substances, especially for electricity of high tension, is well known. High tension, まあ、高いテンション、張力をかけているものにおいての伝導性っていうのが、なんかどうやら、なんかこう温度を上げ、なんかこう、コンダクティングパワーが上昇すると、起電力上昇するってことですけど、ということに関する、まあ、熱の効果ですね。というのはよく知られていますと。けど、ここから非常に面白いところで。I have lately met with extraordinary case. これ、extraordinary case というのは、まあ、通常で考えられないケースという意味ですけど、of this kind for electricity of rotation or that's a volcanic pile.And which is in direct contrast with the influence of heat upon metallic body. As observed and described by Sir Harpreet David. David っていう別の研究者が当時いたそうなんですけども、まあ、こちらのやった話っていうのが、この金属に対する、まあ、そういう影響を調べたようですね。で、そういうものとの、まあ、比較によって、まあ、なんか違うようなケースが、まあ、見つかりましたということが書かれています。で、じゃあ、それの物質は何でしょうかというところですけども、The substance present in this effect is sulfate of silver. この sulfate of silver っていうのが、硫化源と言われている物質でして、まあ、こういうものについて記載がされているというのが、まあ、この後に出てくるお話です。で、どういう実験をやったかというのが書いてあって、で、まあ、どういう結果を得たかということが、まあ、淡々と記載されているわけです。まあ、いわば日記のような、まあ、ファラデーの日記のような、書き方ですけども、まあ、これでも実験の記載として、まあ、我々が何をやったかというのが非常によくわかるかなというふうに思われます。で、まあ、これ、日本語のウィキペディアに、まあ、この半導体というセクションがあって、で、まあ、この歴史というところを開けてみると、
例えば1821年にトーマス・ゼーベックという人が現れて、半導体の特性である熱電変換効果を発見しました。で、これについては少し後で説明します。で、次に書かれているのは1839年にマイケル・ファラデーは硫化銀を加熱すると導電性が増し、冷やすと導電性が下がる、低下する現象を発見したと。で、先ほどのところに、まあ、ヒート、熱することに対して、に関しては確かに書いてあると思いますけど、冷やすっていうのは、まあ、この当時あんまりできなかった技術でして、こういうのは本当かなみたいな。で、実は多分、それはここを読んだであろうということが、まあ、なんとなく推測できるんですけども、この部分のどこかにそういうことが書いてあるかなと思えばいいんですけど、まああまりきちんと読んでも、まあどこにも書いてなかったりすると。で、なのでこういうまあ、例えばウィキペディアとかによく書いてあることっていうのは、まあ人々によって、まあ何かしら勝手に歴史っていうのはねじ曲がったりします。で、そんな時っていうのはどうすればいい？じゃあどうやって我々、じゃあ何が正しいんだろうっていうことを思いたくなるわけですけど、そしたら、まあ、第一次出典と言われている、原点と言われているものを見ればいいだろうと。で、原点を見ると、実は、なんでこんなことで発見したのかなとか、まあ、そういうことに関して、まあ、よく分かったりしますので、まあ、どんなモチベーションでやられてたっていうことが書いてある。なので、ぜひ分からなくなれば、原点を見ていただければなと思います。で、さらに、1821年にトーマス・ゼーベックという人が、いわゆるゼーベック効果と言われているものを発見したんですけども、これは2つの金属をくっつけて、まあ、片方に、を熱しますと。で、下のように、このワイヤーがこれ、実際の原論文から持ってきた図ですけども、こういうふうにワイヤーを巻いて2つ別々の金属にしますと。この A と書いてあるところと P と書いてあるところに違う金属にして2つの金属で片方を熱しますということをやりました。で、片方を熱すると熱流と言われているものが発生します。で、熱流というものが発生すると、まあ、この下に方位磁針が置いてあるんですけども、この方位磁針が電流によって、このできた電流、まあ、何かしらのものによって、こいつがなんか変化したよというのが、まあ、実際の実験です。で、電気を流すと方位磁針が動くと言われている。こんな実験があります。これのことはエルンステッドという方がやられた実験で、これも1820年です。で、このエルンステッドの実験というのは非常に有名だと思いますし、このゼーベックのやった仕事というのも非常に有名です。で、この1820年のこの論文を読んでいると、次のページにあるかな。で、まあこれがセットアップですけども、この A とか B とか書いてある、まあ、物質であったり、これ全部ドイツ語で書かれてますけど、K と言ってるところは、まあ、この第3の物質ですね。の部分っていうのは、銅でできていて、銅とアンチモンとビスマスというものが、まあ、ここでは使われています。で、それをいろんな風にくっつけて、まあ、そんな効果がありますよということを発見します。で、当時、このゼーベックのこの論文によると、まあ、磁気が発生して、磁性が発生したがゆえに、その熱すると磁性が発生しますと、この物質には。で、それによって方位磁針の角度がずれたのだというふうに考えていたようですが、それは今の現代流の解釈で言うと、それは、まあ、ゼーベックのやった考察っていうのは少し間違っていて、熱をかけると、この2つの物質を接触させて熱を、まあ、かけてあげると、ゼーベック効果と言われている、まあ、熱流というものと熱が、まあ、電気に変わり、その電気が流れるということが
生します。で、それによって何ができるかというと、電流が流れたので、エルンステッドと同じ原理で、この方位磁振がずっとずれたということがわかります。で、これはアンペルの法則とか、まあ、ビオサバールの法則というものを電磁気の勉強すると、電磁気の勉強するとそういうものが出てくるんですが、そういうものをやると実際に確認することができます。で、まあ、半導体を使っていないのになぜか半導体の歴史のところに、まあ、記載があります。まあ、なので、どういうものが本当にあったのかなとか、本当に A とか B とかっていうのは、現代で言うとアンチモンとかビスマスって言われている物質は、半金属と言われている部類の物質で、半導体ではあります。で、銅は皆さんご存知の通り、金属です。ですので、まあ、半導体の歴史という、まあ、が発見されたというのには、ゼベックの仕事というのは適してないだろうというふうに思われます。で、まあ、ファラデーの見つけた物質っていうのは、先ほど少し紹介しましたが、硫化銀と言われているもので、Ag2s と言われている、まあ、化学記号で書くとこんな形ですけども、まあ、これは現在半導体と知られていて、まあ、世界で最初に書き物として記載された半導体であろうというふうに言われております。まあ、ですが皆さん考えていただきたいんですけども、まあこれ、どこぞのものから、インターネットの資料から、まあ、引っ張ってきたものですが、こんな形をしている、まあ、鉱物です。で、これをどういうふうに、まあ、昔、ファラデーが白金の電極に挟んで、で、どういうことをしたのかっていうのを少し想像してみていただきたいなと思います。で、なおかつ、この硫化銀は現在分かっていることは、人間に対して毒性があるということが分かっていて、まあ、取り扱いには非常に現代的には注意が必要であるということが分かっています。で、じゃあそういう物質を、まあ、昔まあ、どれくらい簡単に入手できたのかとか、まあ、その入手しても、まあ、実際に毒物だったら、まあ、誰かが実験すると非常に、まあ、その人の実験者の人体に影響があったりするということも考えられますので、まあ、どういう実験の経緯のもとにこういうことを やれたのかとかやってきたのかということを、まあ、少し想像してみると、まあ、つまり本当かな、こんなことやったのかなと思いながら先ほどの原文も読んでもらえるとまあいいのかなと思います。で、最近ではこういうものを実際に、先ほどのファラデーの書き物が残っているので、じゃあそのファラデーがやったそっくりそのままと、当時と同じようなセットアップを再現して、本当にやれたのかとか、本当にできたのかっていう、まあこれ実験科学史みたいな、そんな研究分野が最近では立ち上がっているそうです。もしご興味があれば、他の、まあ今まで勉強したものって結構たくさんあって、まあ力学のお話であったり、で力学もいろんな過去に歴史があると思いますんで、そういう人たちが何をしてきたか、本当にそんなものを観測してたのかとか、まあ、で、ただ単にノートに記載しただけなんじゃないかとか。まあ、それは、まあ、もう本人が亡くなってしまったら、聞く人がいないので、本当にやりましたかって聞けないですけど、まあ、そういうものを再現して、実際にやれていたのかとか、その物質、まあ、実際にこれが、例えば、ニュートンのリンゴの木ですとか、まあ、ニュートンプリズムっていうのが非常に有名な仕事ですけども、ニュートンが使ったプリズムっていうのはこれですとかっていうのを、本物なのかどうかとか、まあそういうことが分かるということが知られています。で、実際にこのサーミスタっていうものに関しては、もう一つの歴史があります。で、それはサーミスタの温度計っていうのは、先ほどのゼーベック効果で出てきた、二つの金属を、まあ、接触させて、一方加熱すると電流が流れる。で、この効果によって、まあ多く、まあ、現代的には熱伝水とそういうのが言われているんですが、
じゃあそんな熱伝対で温度計が作る、実はこれで熱伝対で温度計も作れてるんですけども、なぜサーミスター温度計というのが必要であろうかということを調べていくと、まあ、原点はこの1968年のスタインハート方程式というところにぶち当たります。で、時は半導体がまあ非常に出始めている時で、そのサーミスターっていうのはもともと海洋系の温度とか測定に使われるために発展してきたという歴史があるそうです。で、このスタインハートが、スタインとハートさんという、まあ、この2人の研究者は何をしたかというと、サーミスタの構成曲線というやつですね。構成曲線という仕事、お仕事の中で、今回使っている式と、まあ、似たような式を提唱しています。1割る温度っていうのは、ある係数足す D かけるログの抵抗値足す C かけるログの R の3乗って言われてます。で、サーミスタの B係数と言われているものがあるんですけども、B とか、まあ、ベータ係数と言われている時がありますけども、B 係数と呼んでいる時は、おそらくこの論文を元にしていて、A、B、C と書いてあるところの、この B というところの係数っていうのが、まあ、これは抵抗と、まあ、抵抗に対して温度がどういうふうに反応するかということを一番最初に知れる指標ですね。ですので、その B 係数っていうのが非常に大切であろうと。だ温度が1度変わるのに、どれくらい抵抗がドミナントに変わるかってことを知るためには、まず B の値を知っておくのがいいだろうと。で、C は非常に値としては小さいんですが、このキャリブレーションするって、キャリブレーションの温度を構成するって言うんですけど、温度を正しく知るためには、この C というのが非常に重要であるということを、スタインハートは指摘して、まあ、これは現象論的な方程式ですが、この ABC をいろんなサーミスターに適用してみたというお仕事をしていたようです。で、じゃあこんなものはなんで、先ほど少し紹介した熱伝対温度計みたいな、もっといい温度計があるにもかかわらず、現在どうしてこんなことが使われているかというと、皆さん、地球環境問題とかそういうものに対して興味がある人がいるかもしれませんが、そういう時に、いろんなこの世界中にこれ、アルゴという言われているネットワークなんですが、この世界中にこの点のところ、まあ、しかも点には色がなぜか振ってありますけど、これはそこでの、計測器の数ですね。を、まあ、いろんなところでこうやって投げ入れてあげて、で、その時の海水の温度っていうのを、まあ、これは深海の海水の温度ですね。っていうのを、まあ、計測するということをやってるネットワークが現在も稼働しております。で、そうすると何がわかるかっていうと、これ、年間の、その、海洋の温度の平均値っていうのが、まあ、わかるんですけども、これ、どっかを基準にしてあげて、まあ、その基準から、まあ、どれくらいずれてるかということを、まあ、ここでは議論しています。そうすると、深海、まあ、水深、200メートル、400メートル、600メートル、800メートル、まあ、ここで1キロですね。で、だから、これ、縦軸が2キロで、まあ、年によってどれくらい差があるかということを、まあ、調べたというものです。で、そうすると、世界全体での平均温度と、平均の大気海洋温度として、だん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 上昇しているということを、まあ、解き明かしてきた。まあ、そのためにはセンサーをたくさん巻いて、まあ、実際に海洋の温度って上がってますよね。じゃあ、どの辺で上がってますかってことをきちんと同定するために、このような計測が日々行われています。で、この、じゃあ大気海洋計測とかするのに、まあ先ほどのセンサーっていうのは非常によく活躍していて、サーミスタ温度計っていうのは
こういう場面において、実は、まあ、ここでは説明しませんが、温度だけを測れ、サーミスターというのは温度だけが測れるわけじゃないんですけども、他にも実は測れるものがあって、それを組み合わせてあげると深海の温度っていうのがきちんと測れます。で、これには、熱伝導温度計ではできないというふうに。なかなかまあ、やろうとすると、まあ非常に難しい技術が必要に。ということで、サーミスター温度計が今でも活躍しているというのが、まあわかります。で、もし興味があれば、こういうのを調べていただければなと思います。なので、今回まとめますと、今回の実験の目的っていうのは、まあ、半導体素子であるサーミスタと導線の電気抵抗が温度によってどのように変わるかを調べましょうと。で、そして物質の電気抵抗の仕組みについて理解すると、まあ、あります。で、今回用意した実験の内容というのは、このような、まあ、今日説明したマイケル・ファラデーとかのお話とか、シュタインハートの式みたいなものによって、まあ、裏付けされた、まあ、大気海洋温度の計測の話だったり、まあ、そんな歴史的な背景を持つ実験を、まあ、追体験できるような実験セットアップを用意しました。ですので、もし興味を持ったら原点とかをインターネット上で、まあ、大抵のものは無料で手に入りますので、まあ、自分で読んでみてほしいなと思いますし、また本当にこんなことを、まあ、例えばウェブページとかいろんなものを検索してみて、これ本当かなと思ったら、もし、まあこれ全部をやってたらもう非常に時間がなくて大変ですけども、本当かなと思ったら、歴史的な原点まで遡って調べてみると、また新たな発見があって、皆さんの生活とか、まあ勉強にとって、まあより良いものになるかなというふうに思いますので、ぜひ、1回か2回ぐらいはこういうのやってみてもいいのかなと思います。ということで、今回の実験も楽しんでいただければなと思います。以上です。